質問にあったように、咳やくしゃみをした時に腰のあたりに差し込むような痛みがある。もしくは、座骨神経痛の症状があるという方、そういった症状を引き起こすのはですね、腰方形筋です。ちょっとね、こちらのね、写真に出します。この筋肉がトリガーポイントを引き起こすとですね、今言ったような、咳や、くしゃみをした時にですね、差し込むような痛みがあったり、あとは、お尻のあたりとかですね、座骨神経痛と呼ばれるようなところにですね、痛みを出します。テニスボールを使って、そのね、症状を改善するために、腰方形筋のね、トリガーポイントを改善する、セルフケアについてですね、やっていきたいと思います。